無理やり腕枕、うん、そんなことしなくても。風の音が気になるって。じゃあゴミ収集か。風の音がすごいねえから。ゴミの音よ。ゴミの音がすごいね。どうしたの？暑かったの？幸せそうやね。やっぱ外の音が気になるって。確かに。大丈夫よ。耳を倒しとけば音聞こえないよね。倒しとったらね、音聞こえんね。シュールやな。なんかすごい落ち着いとるよ。寝よるよ。